私は学者です。私たちは国体です。私はラテアラです。私はウバナです。皆さん、レイ。これからプロペラを始めます。どうぞよろしくお願いします。すみません。この口実はどこですか？その季節のいいでしょう。まだ学校に慣れていなくて道に迷いましたか？こんにちは。はい、こんにちは。記念入選ですか？はい。私はコラソイのインタです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。困ったことがあればいつも言って。はい。あなたが新しい学生ですによくす。はい、行きましょう。今日の塾は約で進みます。から安心してください。はい、わかりました。すみません。はい。この東京に行きますか？はい、東京に行きます。ここで見てください。いくらですか？お願いします。1000円です。そうですか。ありがとうございます。じゃあ一緒に行きましょう。国体さんは何しますか？私はカニご飯です。私はとんかつにしましょう。牛乳飲みます。お願いします。とんかつ、私も。すみません。どうもいいですか？はい、じゃあそう。ありがとうございます。ありがとうございます。いただきます。はい、いただきます。皆さん、レイ。見てくれて